ごきげんよう。ごきげんトークの宮崎豊です。今日は2021年8月23日月曜日です。今外はセミが鳴いております。ちょっと天気が良くなってきております。昼からまた崩れるかもわかりません。今日は嬉しいことがありました。それは中国新聞の県北版に、土井みどりさんの記事が載っておりました。土井みどりさんは1年前に亡くなられましたけども、その後を継いでですね、土井みどりさんの志次世代にというんでね、今日一周忌仲間ら追悼文集出版という記事が載っております。ちょっと読んでみたいと思います。庄原市出身の作家倉田百草括弧1891年から1943年括弧閉じるの検証に尽力し、昨年8月に86歳で亡くなった元市職員の土井みどりさん、東本町の追悼文集をゆかりの市民有志が一周忌に合わせて出版した。百草に光を当て続けた土井さんの功績を刻み、高い志を次世代につなぐ一冊に仕上がったとなっております。なんかちょっと飛びますけど、土井さんは市田園文化センター西本町開設の準備係長を務め、倉田百草文学館の併設を主導した。文集には89年の完成記念誌に寄稿したもう一つの資料ともなればも掲載。地道な資料収集、百草の親族との縁、地元財界を巻き込んだ資料展の開催、埋もれていた百草の学術的価値の再発掘から文学館開設まで、土井さんの土井さんの本草と情熱が凝縮していると書いてあります。土井みどりさんの倉田百草にかける情熱すごかったですね。そして、これちょっとまた飛びまして、今日9日有志が土井さん宅を訪れ、完成した本を仏前に備えた有志の一人で友の会の与丹田直子さん74西本町は、今もここにみどりさんがいるような気分、思い出すと悲しいが功績を残せて嬉しいと話す。梶谷さんは多くの方に寄稿してもらい、祖母の偉大さが改めて分かったと感謝する。135部を印刷、執筆者や関係者のほか、市内の小中高校、市内外の図書館などに配布しているという記事ですね。いやー、よかったですね。やはりみどりさんの志をやはり、つなぐ次の人がおられてね、確実に思いが伝わった本ができた。いやー、よかったですね。また機会があったら読んで読まさせてもらいたいと思います。こう思い出してみると、昨年の8月23日に亡くなられたんですが、私はその時すぐは情報入ってこなくてですね、ちょっと遅れて入ってきて、昨年の8月の9月4日に、私のブログでですね、土井みどりさんのことを思い出などを語っています。このブログの中にも去年のブログが見れるようにですね、ちょっと貼っておきたいと思うんですが、その時やはりいろんな思い出を私語っております。今日は、このもう新聞を見ながら、土井さんの自宅には何回も寄せていただきましたからね、食事をご馳走になったり、歌声をやったり、キャンプ協会の打ち上げかなんかやって、一緒にみんなで、食卓を囲んだり、いろんな思い出がたくさんあるんですね。その中に歌声、みんなで歌った歌声がありますが、そうですね、懐かしい、西条町の古田さんのアコーディオン、田中和夫さんのギター、そして和田吉田さんの歌声、そして仲間の一緒に歌った
あの歌声、いやあれをですねもう一度みどりさんの家でやりたいなと思いはずっとあったんですが、それが急に今亡くなったもんですから、今まで元気なかったんですね、みどりさん急に亡くなったので、その機会を失ってしまいました。いやまあ今頃天国でですね、先に仲間が結構行かれてるんです、天国の方にね今。それで向こうで歌声をもうやっておられるのでね、まあ、天国の方が賑やかにやっておられますがね、まあまた夢の中でも歌声を一緒にやりたいなと思っております。まあそんなことをこう思い出すと、この新聞を見るとモチベーションが上がってきますし、なんか野井さんの思いがこう伝わっていくのが、まあ嬉しくなってご機嫌になりますね。まあ野井さんのことをまた今日は思い出しながら、あの時歌った歌などをまた歌ってみたいなと思っております。山下、ごきげんよう。